注意報です。強風注意報が岩手や宮城の沿岸部に出ています。高潮注意報です。岩手から福島にかけての沿岸部です。乾燥注意報です。太平洋側や山沿いなどに出ています。雪崩注意報です。青森、秋田、岩手のご覧の地域です。今日の天気です。東北地方は寒気の影響により日本海側を中心に初め曇りで雨の降るところがありますが、次第に高気圧に覆われて晴れるでしょう。降水確率です。日本海側や山沿いなどでは午前中 30% から 50% のところがあります。午後は各地で 0% から 20% です。気温です。最高気温は各地16度から21度、平年を下回るところが多いでしょう。では各県庁所在地のポイント予報です。青森市です。昼頃まではすっきりとしない天気になるでしょう。午後は天気が回復し、次第に晴れる見込みです。秋田市です。寒気の影響が残るため雲が広がりやすいでしょう。ただ昼過ぎから夕方は晴れる見込みです。盛岡市です。午前中は雲が多い見込みですが、天気の大きな崩れはなさそうです。昼過ぎからは晴れるでしょう。山形市です。こちらの天気は回復傾向で、昼前からは晴れる見込みです。まずまずのお出かけ日和になるでしょう。仙台市です。おおむね晴れる見込みです。日中は西寄りの風がやや強い予想ですが、昨日ほどではなさそうです。福島市です。だいたい晴れるでしょう。空気が乾燥します。火の取り扱いにご注意ください。